これからウェブクラスでのレポートや課題の提出方法についてご紹介いたします。ウェブクラスでは2種類の課題提出方法があります。1つ目はワードやテキスト、PDF などのファイルをレポートとして提出する方法です。2つ目はウェブクラスの課題ページに直接内容を入力して提出する方法です。それではそれぞれの提出方法について詳しく見ていきます。まずはじめにウェブクラスを利用する際の注意点をご案内いたします。ウェブクラスでは PC やスマホ、タブレットで複数のウィンドウを同時に開くことはできません。複数の教材を同時に実行するとエラーが発生する可能性があり、回答や成績データが正しく記録されない恐れがあります。次のような操作は行わないようにご注意ください。 PC で複数のタブでウェブクラスを実施する、スマホ、タブレットで複数のタブでウェブクラスを実施する、 PC、スマホ、タブレットともに別のブラウザーと併用してウェブクラスを実施する。これからレポート課題を実施する方法をご紹介します。ウェブクラスで課題が出されているコースにアクセスします。ウェブクラスでは授業をコースと呼びます。コースに入ると教員が作成した教材の一覧が表示されます。その中から提出したい課題を選択します。課題に締め切りが設定されている場合は課題名の下に締め切り日時が表示されます。締め切りを過ぎた課題は提出できませんのでご注意ください。課題名をタップすると課題の詳細が表示されます。もし教員が課題の注意事項や合格点を設定している場合は実行時に表示されます。課題内容を確認したら提出準備をします。設問1ではファイルでの提出ができます。提出するファイルはファイルを選択ボタンをタップしてご自身のスマホからファイルを選びます。ファイルを選択後、レポート提出ボタンをタップすると提出が完了します。提出時間と提出したファイル名が表示されますので確認してください。複数の課題がある場合は目次から設問番号を選択か次へをタップして次の問題に進みます。次の設問では直接内容を入力して提出します。教員が文字数制限を設定している場合は文字数の制限内でない場合は提出ができません。提出がすべて完了したら終了をタップします。提出したレポートや課題は画面右上メニューのマイレポートから確認できます。提出済みの課題はダウンロードして確認可能です。また教員が採点後に添削ファイルをアップロードしていた場合、それもダウンロードできます。教員がコメントや点数を公開している場合はそれらも確認できます。得点をタップすると解説なども表示されることがあります。メッセージをタップして受信箱を開くと提出が完了したレポートや課題のメッセージを確認できます。マイレポートや受信メッセージを確認しご自身の提出状況を随時確認してください。以上でウェブクラスでのレポート・課題提出方法のご紹介を終了します。ご視聴ありがとうございました。